はい、どうもこんばんは、浜野英二と言います。よろしくお願いします。空の向こうには何があるんだろう。君のために何ができるんだろう。こんな真夜中に一人思うのは君のこと。窓から見える
明日にはきっと何かがある。うつむかないで前を見てて、大きな心で受け止めていればいい。どんなことにも負けないでいてほしい。辛くて何もできずにいる時は、大事なことを忘れてる。一人になって初めて気づく。信じ合える深い愛、冷たい風にも飛ばされないように、強い気持ちを持ち続けていてほしい。負けないでいてほしい。はい、ありがとうございます、浜野英二です、賑やかになってきて嬉しいです、知ってる顔もいっぱいいて緊張します。それでは、今日は多分僕が歌ってる姿を、まあ顔は知ってても歌ってる姿を見るのは、初めてという方もいるかと思いますが、オリジナルを歌ってます。ちょっと静かめな曲。誰か教えてよ、どこへ行けばある。大きくて強い羽ばたく翼、
さ広げて、空は果てしなく、海は深いけど、僕はこんなにも、こんなにも小さい。
ありがとうございます、ちょっと静かめの曲を2曲続けました、ずっともう昔から、曲を作ってまして、ある時、言われたのがもう結構明るめな曲ばっかりでちょっと落ち込んだ時に聴くのはちょっとしんどいって言われたことがありまして、そうかと思ってちょっと暗めの曲を作ろうかなと思って、挑戦はしましたけども、単に静かな曲になったっていう、それだけの、はい、2曲でした、はい。今日の一日を乗り切るんだ、汗を流して一息ついて、考えているのは君のことだけ、できることなら時を止めてしたいと思うけれど、そんなことはいつも後回しで、いつもの道を歩き出すんだ。少しの愛があれば負けないはず、前を向いて明日が見えてくる。同じ気持ちを大事にして、同じ気持ちを持ち続けて、変わらない夢を追いかければ、遠くにある朝も近づいてくる。少しの愛があれば負けないはず、前を向いていれば明日が見えてくる。少しの愛があれば負けないはず、前を向いていれば明日が見えてくる。はい、ありがとうございます。オリジナルを作りためた、オリジナルを録音して CD を作っています、今日もまあ何枚か持ってきてますんで、欲しい方は後で言ってください、無料ですんで、差し上げますんで、はい。それでは、次の曲は、あと2曲です、次の曲は、結構久しぶりに作った曲で、去年の年末ぐらいにできたんですけど、調べてみたらその前に作った曲は3年半も前に作ってたみたいな、3年半も何してたんやろみたいな感じですけど、はい、まあそれでは久しぶりにできた曲を歌います。
待っているように思えてもきっといつか答えが見つかるから今すぐ飛び出せ夢があるならその手にあるものは離さないでいて君の声はきっと届いてるはず壁を越える勇気を持てばいい それでは、最後の曲です。どうもありがとうございました。またどこかでお会いできたらいいなと思います。浜野英二でした。どうもありがとうございました。いつも心に大切な夢を抱えて思い通りに生きてる君を近くで見ていると僕の心はとても弾んでいるんだずっと遠くを見つめる目を見ているとその奥に吸い込まれそうになるどんなことにも負けないで前に進んでるそんな君が大好きさもう少ししたら君のもとへ幸せに来てほしいんだもう少ししたら君のもとへ大きな喜びが届くだろうだからもっと大きな声で夢を歌っていてThank you.
はい、どうもありがとうございました。You was plain sick of me. I know the way living was whack. She don't get it back like that. Now I'm a man with pride. You don't do like that. You don't just pick up and leave me sick like that. You don't throw away what we had just like that. I was just them girls. I was gonna get right back. They say you can't turn a bad girl good, but once a good girl's gone bad, she's gone forever. I'm on forever. I gotta live with the fact I did you wrong forever. I can't see them coming down my eyes, so I gotta make the song cry. I can't see them coming down my eyes, so I gotta let the song cry. I know I seen them coming down your eyes, but I gotta make the song cry. I can't see them coming down my eyes, so I gotta make the song cry. What's up, girl? You know, Gene, I wanna know why she's getting funky on me, you know what I'm saying? Is it a real true fact that she's getting funky on me? Man, look, listen, I'm the B-Dog G. Let's do it. Were I, thought you were sugar and spice. Just kidding, sucker. Ah, y'all like that. Well, I thought you were sugar and spice. Girl, you tricked me. I fell in love with a smile so nice. Holy moly. You know your loving is getting mighty cold, yeah. I might as well get my hat and a winter coat and go to bed on a block of ice. Cause it ain't cool the way you treat me. So different from the way we were. Is it fool to catch my drift, girl? I gotta spend the night trying to get it right. Why do we have to fight? What's wrong? Why you getting funky? Tell me why. Something went down, and now you're treating me so unreal. Crazy, yo. When I bring you how I love you so, I let you dog me, baby, and I keep coming back for more. It ain't cool how you treat me. So different from the way we were. Any fool could catch my dream, girl. Gotta spend the night trying to get it right. Why do we fuss and fight? Tell me why. Tell me why. So far.
get funky with me. Why you getting funky on me? Is it him or me? どうもこんばんは、僕たちグラベルローダーと言います。ちょっと覚えにくいんですけども、よろしくお願いします。短い時間ですけども、よろしくお願いします。お願いします。通り雨という曲を。
ございました。僕たちあの明石からやってきて、はい、タコ町からやってきました。次の曲がちょっとファンキーにジャジーにファンキーにいけたらいいなっていう願望を今言いました。なんか変かな。チューニングという曲をお送りしていますので、しばしを。チューニングでした。続いて3曲みたいな盛り上がってほしいなという気持ちを伝えました。交差点という曲です。すいません、もうちょっとギター上げてもらっていいですか、ね、ありがとうございます。Give me
お手元にチラシ、僕たちのチラシなどは届いていません。後でお手渡しするので、どうぞめでてください、チラシを。どうぞ喋ってください。どうも、グラベルローダーの、ボーカル、ギター、そして何やもう一個チューニング担当、安本豊と言います。よろしくお願いします。コーラスとギターのユージと言います。おいこらこらこら、今日は皆さんなんか温かい感じですね。しれっとしてる時もある。お酒美味しいですか？お酒美味しいですか？あーもう追いつきたい追いつきたい。先ほどの曲は交差点という、交差点交差点言ってましたけど、交差点という曲でした。次の曲はね、できてから何ヶ月か経つんですけど、まだいまだに題名がありません。じゃあ、ナナシさんでお願いします。仮タイトルがジャジャジャーンなんです。じゃあいきますよ。ジャジャジャーンという曲いきますね。ワン、ツー、スリー、ウーノ、ドー、ストレー、スクワット。それの乗り方でお願いします。
一つ違わないだろう。君だっていつまでも泣いてるわけじゃないだろう。全てを注ぐなら恐れることはないだろう。僕だっていつまでも泣いてるわけじゃないだろう。どうもありがとうございます。全然喋ることとか特にないんですけど。いや、もうすぐバレンタインですよ。そうですよね。チョコレートの日。チョコレートの日ですね。あげる人決めたんですか？あげる人はね、あなた。あ、僕一応男子なんで、あんまあげる方には回らないんですけども、はい、それはもうあの年々変わってきてるみたいですよ。いやいや、最近流行ってますね、あの男の人が女の人にあげるみたいな。ああいうものはやめてしまえばいいのにと僕は思ってるんですけど、ね、いやいや、いいですよ、思い切って。あれはもらえなかった時のことより考えたらもう先にやるっていうなるほどな。もらえへんかったら悔しいが先にやってしまうと。そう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 いうね、時もあるでしょう。時もあるでしょう。どういうことかちょっと分かんないんですけど。まあ僕たちいつもこんな感じでね、あのトークには自信を持っております。いや、嘘です。あのそういう感じでやらせて。すごく嘘つきました。綺麗にこうなんかかっこよく喋るということはちょっとできなくて、この曲はこんなんでっていうのはちょっと苦手なもんで、いつもこんな。まあでもあのね次の曲だけはちょっとね、あのあるんですよ。あるんですよ。他の曲ないみたいな感じになってしまってる形になってしまってます。少年という曲をね歌いたいなと思うんですけど、昔僕たち二人なんか知らんけど同じ夢を見てまして、サッカー選手になりたいなりたい言うてボール蹴ってたんですけども、そうですね。まあもちろん慣れてません。はい。まあこうしてますからね。あの頃とはちょっと夢は違うんですけどもね。あの頃の自分が僕のことを見たら多分ものすごいくすんだ瞳で見てきやがると思ったんですけども、ね、違う素晴らしい日々も待ってるんだぞという、いうことを思って作った曲なんですけど、その前に、チューニングという曲をお送りします。はい、合わせてこ。少年という曲も
少年の君から映る僕はどんなんだい。ごめんねまだ僕は道を踏み出したところさ。グラベルローダー次、最後の曲となりますということで、ライブ告知を一応させていただこうかななんて思う人ですいつでしたっけね、3月の14日明日ですよ明日ライブありました忘れてました。明日は三宮バックビートというちょっとここからキュッていったところにあるライブハウスで行われますライブがあります。はい、と3月14日にそこをキュッといったところにバリットというライブハウスがあるのでキュッとします。
と一応あの CD も持ってきていますので、なかなかライブはいけそうにないけどこいつら聞いてやるぜなんて言う方いるでしょう。はい。それもあの話し合いで。はい。値引き交渉とか。そういろんなね。あるんで。いやないですけど。ないですけど。まあ終わった後ね、僕たちちょっとこの辺うろちょろしてるんで、よかったら声かけてください。もうちょっとね、たくさんの人に手に取ってもらいたいんで、よかったらお願いします。次で最後の曲なんですけども、皆さんもあったと思うんですけど、青春時代に、恋愛の感じですね、彼女っていう曲をやるんですけども、ちょっと可愛かった頃自分の ことを思い出してちょっと聴いていただいたらなと思うんで、はい、ありがとうございました。今日は本当にありがとうございました。グラブローダーでした。僕を不安にさせる。叶えたいことがある。わからないはずもなく、君が告げた言葉で景色が変わる。素直な気持ちを知る。
うよ。変わらない言い訳もなく照れ笑いする君が遠くの
toss. No need to lie, you had a man and I knew it. You told me, don't worry about it, we can do it. Now I'm under pressure, yeah. Make a decision, cause I'm waiting. When I'm alone, I'm on the phone, having secret conversations. I wanna take your misery, replace it with happiness, but I need your faith in me. I'm a Slick blow. It's driving me out of my mind.
Just like me, they learn to
がとうございます、クープダクエルです、はい、皆様今日はボイスのお越しいただきましてありがとうございます、今日は、ね、4組出演で、その私以外皆様男性ボーカルでなんかちょっと得した気分、ね、はい、ちょっと得し、いや、なんででしょうか、なんとなく得した気分な、なんでか得してんだろう、お楽しみいただきたいと思います。はい、はいはい、今日はですね前半、ギターの方で、後半はあと次ね、お楽しみのイクヨボゴヨさんもピアノとギターでね、両方あって楽しんでいただきたいと思います。はい、よろしくお願いします。はい、ありがとう。みっちゃんね見えませんよね、ここね、なんかね、ここだけ世界が違う感じがするんですけど、ここだけスナックみたいになってますから本当にね、くつろいでいる感じですけど、スナックボイスになってるんです1曲目クロスチューユお送りいたしました。今日はカーペンターズのナンバーとかね、あと何でしたっけ、ビートルズのナンバーとかちょっとこういろいろ取り揃えてきましたのでお楽しみいただきたいと思います。次はちょっとインストゥルメンタルで Here's the and Everywhere ビートルズのナンバーをお聴きください。
どうもありがとうございます。なんて気持ちのいい、さすがビソさん、声が大きいねありがとうございます。ありがとうございます。今日はね、なんか久しぶりに会える、ね、方とかとっても多くて、今日聞きに来ていただいたお客さんもすごくお久しぶりな感じで、ね、今日はなんか同窓会みたいな感じです ね。同窓会やったの？たまにこんなんあるから、たまにあるから同窓会やったんじゃなくてこういう感じが同窓会。そうそう、いくよちゃんなんかほんと久しぶりやね本当久しぶり、もう今日、ね、本当に昔、はい、ね、本当にね、よくね、演奏とかやったことあるよね、そうそう、バンドね、そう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 、ちょっと詰まってるよね記憶が今日ね、私もいくちゃんもちょっと鼻がね、ズルズル気味で、こう鍵盤をね、こう濡らさないようにこうね、気をつけてね。あ、もうちょっと、いくよちゃんが弾くときにはみっちゃんらしいって、そんな、うん、もういくよちゃん弾くときにはもうズルンズルンになってたら申し訳ないね。状況によってはマスターちょっと後で請求があるかもしれない、吹いていただけたら、はい、ちょっと請求があるかもしれない。今のところ大丈夫なんでね、はい、アホやってもう言うたってください、ほんまにね、これ相手せなあかんのですから僕嘘ですけどね、はいはい、ね、次はですね、ちょっとそんな花の話をした後にこんな曲どうよっていう感じですけど、ちょっとバラードをお送りしたいと思います、はい、レオン・ラッセルで A Song For You 聴いてください。Hard to be 22 and counting, but darling, can't you see? There's no one more important to me, darling, can't you princess of me? 'Cause we are alone, and I'm singing this song for you. You can't win from and that's fighting. But now I'm so much better, and if I was, don't come together. Listen to the melody, 'cause my love is hiding. There's no special time. Love you for my life. You are a flood of wine. And when my life is over, remember when you were together. We'll be alone, and I'm singing the song for you.
the time. Love you for my life. You are a friend of mine. And when my life is over, remember why we were together. ありがとうございました。サングフォーユ聴いていただきました。ありがとうございます。今日はたくさん褒めていただいて嬉しいです。美蔵さんありがとうございます。はい、ありがとうございます。嘘やろ言ってた。そう、まあ、電話ね、早く出すな。どうしようかこれ。もう後で寄りますから、もうもう ね本当に。はい、そんな、はい、アルトサックスの狩野信行です。はい、どうもこんばんは、狩野です。どうも。それではボーカル&ピアノ、満島ひろみです。はい、ありがとうございます。はい、ね、先ほどあのグラベルローダーさんがね、明石の出身ということで、はい、あの狩野さんも明石の出身、ね、明石生まれも育ちも、はい、明石、明石から出たことないっていうね、ほんまに出たことないは言われてますけど、ほんまにね、うん、とね、でそんな感じでね、明石出身という話が出たので、はい、そうなんです、そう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 、ね、あのうちの、おふくろ方のね、親戚は海苔とか漁業とかやっておりまして、住吉丸とかいう漁船をね、こうずっとやって住吉丸って今ね、ちょうど平の清盛やってますけど、あんま関係ないかもですけど、村上水軍とかね、村上水軍の末裔がこうね、瀬戸内海にたどり着いた、大体村上さんという名前なんです。僕の母親村上なんですけど、村上水軍の末裔なんです。なんかこんだけの、まあ、あの結成して5年ぐらい経ちますけど、初めて聞きましたね。なんか、はい、まあバタバタ倒れていってますけどね。まあまあええか、はい、そんな感じでね、明石出身でございます。はい、はい、あのちょっと明石の話が出たので、ちょっとこの間明石でちょっとしたあのオーディションを受けましてですね、明石市障害学習センターが駅前にねあるんですけれどもね、ご存知でしょうか。でそこであのちょっとオーディションがあってですね、ちょっと今年も受かりまして、3月3日の土曜日にね、なんか今年もって毎年受かってるみたいや。去年たまたま受かって、今年と去年、その前全然ダメやと。いやいやいや、まあ、まあそんなん言わんと、いやいや、ありがとうございますね。はい、結構困難ですよね。はい、合格、そう、合格させていただきましてですね、はい、あの出演させていただくということなので、はい、明石近い方いらっしゃったらですね、いらっしゃいますか、あのグラベルローダーさん以外でいらっしゃら、あら、いらっしゃらないですね。シーンってしてます。残念だ、はい、まあまあちょっとこうね、明石焼き食べたいなと思ったら3月3日に、はい、ホールで落語とかもされるんでお越しいただきたいと思います。はい、それではですね、次は、子守唄ですけれども、ちょっと賑やかな感じでお送りしたいと思います。バードランドの子守唄お送りしたいと思います。Where's how I feel? Have you ever had to die to rose? It was cool. Was that all? That kind of body music you with me slowly when you kiss. And then the whipping up below. He really know how to cry. That's how the cry up below. If you should tell me, we'll go back goodbye. Not a bye-bye.
ありがとうございました。ララバイオブバードランド聞いていただきました。勢い余りましたね今ね。あもういじってほしい。それかいじろかネタなんですよね。タイミング良かったしね、テンポ合ってましたもんね。でも子守歌と違いますよね全然ね。そうです ね、 ね次行こうか。いや喋って喋って。はい、ね、本当にスタンダードナンバーで、はい、ララバイバランディってこんな感じがよくね、どこでも大体聞いてるんですけどね。そんなん聞いたことないね。いつ考えたんですかこんな。これはまあ、ちょっと最近好きなボーカルさんのね、あ、YouTube をちょっと見つけてですね、はい、あ、これはいいなと思ってですね、はい。結構まあこれでドラムとベースが入るとまたことちょっとこう雰囲気が変わってですね、いい感じなんです。まあ私も忙しくないしですね、結構2人だと忙しい。そうですよね、ついつい行っちゃうね。そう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 、最後ポンとね。うん、そうそうそう。はい、曲紹介。はい、では次はですね、はい、ちょっと今度はねゆるくちょっと行きたいなと、アニメのソングを一曲演奏したいと思っております。ジブリのナンバーから、風の通り道ですね。トトロの通る道ですね。あのトンネルね、風の通り道。はいはい、thank you.
ありがとうございました、宮崎駿さんのトトロの中から風の通り道ね、聞いていただきました。はい、はい、ありがとうございました、はいはい、あ、はい、次の曲紹介次で あ、そうですね、はい次最後なんですけども、なんか今日 あっけなあかんとしてますか。いや、そんなことないんですけどね、最近なんかね、あんまり違うんですよ、この間からね、なんかこう調子よく喋ってる時はなんとなく楽にね、こう間入れたりとか調子よく喋る、なんか喋らなあかんとなると急にこう言ってしまうタイプなんですね、こう引いてしまって、そう、なんかね、どうしたらいいのかわからない、この間ちょっとこう喋ってって言ったら途端に喋らない。そうなの。喋らんでいいのにな思ったら、なんかいつまでもない。人生の中で初めての経験でしたね。プレッシャーに弱かったんだみたいな。ベラベラ口から生まれたぐらいね。みんな与えてください。はい、ね、そんな感じでね。はい。それではね、はい、風の通り道ありがとうございました。はい、そのつってのは、最後。はい、そうですね。はい。はい、じゃあクブドクエル最後の曲をお送りしたいと思います。今度は、ディズニーのナンバーで。ピーターパンの中からですね、右から2番目の星という曲です、ピーターパンがネバーランドの説明の時にかかっている曲なんです、セカンドスターツーザライト聴いてください。So I know.
がとうございました。クブドクエルでお送りしました。はい、次は、クヨボコヨさんのステージをお楽しみいただきたいと。ボコさんにバトンタッチ。いくよボコヨさんね、バトンタッチです。ありがとうございました。Every time you hear the sound of my voice, just know that I'm looking down on you smiling, and I didn't feel a thing. So baby, don't feel no pain, just smile back. And when I'm gone, just carry on, don't mourn, rejoice. Every time you hear the sound of my voice, just know that I'm looking down on you smiling, and I didn't feel a thing. So baby, don't feel no pain, just smile back. Thank you. Thanks for letting me share. You said.
Say ho ho. Ho ho. Say ho. ってちょうだいですか。そうか、もうええわ。久しぶりの神戸でございます。皆さんおまっとさんでございました。どうもありがとうございます。イクヨボゴヨが神戸に帰ってまいりました。はい、今年に入っては新宿で、1月に、一発目のライブをしまして、新宿から始まった日本全国ツアー、今日が最終日でございます。最終日ってどんな最終日だ。新宿と神戸だけなんですけど、はい、最終日という盛り上がりでいきたいと思いますので、最後までよろしくお願いします。はい、あれですか、千葉からこっちへ来るとき新幹線でしたか。今回は途中雪とか降ってましたか。今日とかすごい雪降ってた時に、おととい水曜日に来たんです。ああ、水曜日ね。お客様がいらっしゃって、そうか、寒いですね。底冷えって感じですね。じゃあそんな京都をイメージしながら1曲目聴いてください。粉雪。そうと氷が終わる、誰か気づいてるかな、わからない。そんな夜だよ、僕はそれ以上何も言えずにいたの。
ありがとうございます。この駅でございました。嬉しいですね、はい、ということで、こんな特別な日に2曲目は行くよ僕よの一番有名な曲をやらせて、有名って自分で言ってます、うん、やらせていただきます。スペシャルで手拍子ありがとうございます。嬉しいです。急いで急いで君の手握った冷たく凍えたその手を重ねた唇も夢も
ありがとうございます。猫ですね。最後は猫です。猫です。にゃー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 らしいですよ。そんだけしばらく千葉行ってるもんだ。にゃー言うてなんか。そうか、いつの間に。そうか。ああそうか。この前言ってたにゃー覚えたか。そうかそうか。お酒を進ます作戦ですね。進んでください。ぜひどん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 、ね、進んでください。お酒を。ということで、最近ね、ミクシーやらツイッターやらいろんなところで、いろんな人のつぶやきを目にしております。今日も私もつぶやいてまいりましたが、そんなつぶやきをテーマに、作った曲を聴いてくださいませ。笑ってありがとうございます。じゃあボイス。
誰かがつぶやいた言葉が、ああ今も気になるんだよ。まあ夜中一人ぼっちならば、そう僕も同じなんだよ。手にしたかすかな光の中、そこにぬくもりを見つけたいんだよ。はあ今はただそこにあなたがいるだけで嬉しいんだよ。ああこの日々を、この毎日を、誰かのためじゃなく大丈夫だよって伝えたいんだよ。ありがとうございます。ボイスでした。よいしょ、よいしょ。さっきマイクがね、ずれてきよった。よしよしよし、もう大丈夫大丈夫、しっかりね。ね、大方の言うとあれか、多くの方がね、ミクシーやらツイッターやらのなんやかんやフェイスブックやらで、ね、いろんなことつぶやいてはるんで、そういうのを見てるとこういろいろと感じることがあって、辛いこともあったんやろうなとか、寂しいことがあるんかなとか思いながら、こんな曲を作ってみましたので、そのうちまたこれも CD にしたいと思いますから、皆様のお供にぜひ、はい。はい、じゃあ次の曲はですね、一番新しい曲を一つ聴いてください。嬉しいんです。君の笑い声と僕の笑い声が一つになるから嬉しいんです。君の笑い声と僕の笑い声が重なり合うから嬉しいんです。星よりも強く輝くよ。ほらまた笑うんだろう。君に出会えて嬉しいです。僕の歌声と君の歌声が一つになるから嬉しいんです。僕の歌
のままずっと今の気持ちを正直に歌ってみました、はい、皆さんに出会えて嬉しいです、はい、ということで次の曲でラストでございます。どうもありがとうございます。いやいや、もうそんな時間ですよ。もうそんな時間でございますので、ありがとうございます、はい、じゃあ次の曲でね、ラストでございます。次行くよ、ボゴヨがいつ関西に戻ってこれるか分かりませんが、私、行くよさんがいない間はボゴのライブに来てください。よろしくお願いします。来月も3月16日にここ、ボイスで歌わせていただきますので、よろしくお願いします。イエーイ。僕たちはいつまでもこのままさ、ほらこうして歩いて行ける。続きはどこにあるのって君が聞く、でも答えはもう分かってるんでしょう。光る風も走る雲も変わらない。
ます。もう大丈夫です。皆様アンコールありがとうございます。ありがとうございます、はい、最初からやらせていただきます、はい、ありがとうございます。さすがに最初からはええわっていう感じですね。いやいやありがとうございます。やっぱり皆さんあったかいな。やっぱり神戸が大好きです。イエーイ。神戸というか、まあ、関西が大好きでございます。ありがとうございます。イエーイ。次は3月16日に母校が一人でここへ戻ってまいりますので、はい、またその時も応援よろしくお願いします。はい、ウクヨさんがいなくてもウクヨ母校ですから。ちゃうか。まあまあちゃうな。ちゃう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 、それはちゃう、全然ちゃう。はい、ウクヨさんがいない時は母校でございますので、母校も応援してください。よろしくお願いします。これちょっと今年流行らそうかなと思って、キュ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 ですね。意味不明なんですけどね、こういうのがちょっと楽しいですね。キュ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 、またやってください。皆さんもどっかでね、キュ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 ってながら、ちょっと嬉しくなってきたでしょ。キュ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 ってね。あんまりやってもらえてませんね。わかりました。はい。じゃあラストの曲はですね、プライドを聴いてください。はい。いいですか。ありがとうございます。それでは。心を込めて歌わせていただきます。プライド。
主席で眠る君を起こさぬように弾いていくよ。君の願いを守りたいから最高でした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。